そう。おい。なんだよ。はい。なんだよ。小島さんの家のチャイムは毎晩深夜午前2時19分に鳴り始めた。最初はたちの悪いいたずらだろうと思ったという。しかし大丈夫ですけどね。大丈夫って。嘘。あれは確かに自分でした。しかしもちろん私が本物ですと小島さんは言う。ではあれは何だったのか。その後小島さんは速攻で引っ越しましたと笑った。